はい、今表参道に来てます。今日はやっと久しぶりに美容院に行けます。もう伸びきっちゃってやばい。表参道でリズムに行っていきたいと思います。ちょっとイメチェンしようと思ってるので楽しみです。対策されてる。久しぶり。リズムです。はい、水野優香です。今日はインスタでも書いてたんですけど、やっとね美容院にやってきました。で、私がいつも通ってるのはここなんですけど、ちょっとわかんないんですけど、イズム南青山店です。で、担当の美容師さんはじゃじゃん。じゃん。はい、こんにちは。店長のももちゃんです。はじめましてじゃないです。2回目です。そう、2回目。はい、あったの本当10ヶ月ぶりだよね。ね、すごい久しぶりに。本当に久しぶりで、あの伸び伸びの、その伸び伸びの髪の毛でもどうにもまとまんなくて。そうだよね。そう、やっとやっとね、念願の美容院に来れました、はい、で、今日はちょっとイメチェンしようかなと思ってて、ちょっとね、インスタでも募集かけたんですけど、ボブでもしかしたらハイトーンにしたいかなと思ってて、ももちゃんね、すごいハイトーンが上手なんですよ。そう、で、最近実は ね本当にね、タイミングよく本も出してて、こちらです。はい、じゃーん。髪の明るさは女性の一生を照らすっていうね、本を出しました。12月22日発売の。発売。そう、ねえ、なんでこの本、なので、ね、出したの？大人になっていくうちに、うん、もう明るく髪しない方がいいかなとか、落ち着いた方がいいかなっていう子がやっぱ多くて、うん、でも絶対落ち着かせたらちょっと老けて見えちゃったりとかしちゃうから、少しでもこの本を読んで明るい髪でも可愛くいるぞっていう勇気持ってもらえたらなと思って来ました。わかる。ねえ、なんか髪の毛暗くしないといけないかなっていう時期あるよね。30代ぐらいからこう出てくると思うんですけど、そうそうそう、明るくても華やかでね、年上の人とかいたりするもんね、うん、ね、そう、だってももちゃんもこんなに若く見えるけど、ね、マスクマジック。ね、ももちゃん39。そう、私先輩41だけど、はい、先輩。そう、ね、だからね、今日はももちゃんにちょっとハイトーン、はい、なんか大人ができるレベルのハイトーンで、ね、なんか肌がくすんで見えるか見えないかが問題じゃない、明るい髪で。だからなんかくすんで見えないハイトーン でちょっと髪の毛をね、こう一気にイメチェンしてもらおうと思います。はい、行きたいと思います。はい、髪のカットが分かるようにこれに変えました。で、今回はね、やっぱ産後でさ、もう、まあ、産後関係ないけど顔が丸くて、ムチムチしてるからそこも隠したいし。いや、でもしょうがないよね、だって産んで何ヶ月よ。あとね、首がね、短くて太いからさ、あ、なんかでもそうね、首は長く、うん、長さぐらい、ね、でも色はもう本当にハイトーンしてなさすぎて分かんなすぎて、これはももちゃんにね、お任せしようかなと思ってます。はい、お願いします。はい、そしたら切ろうかな。シャンプーいいね。うん、うん、ね、楽しみ。でもギリ結べた方がいい、いいよね、うん、あのちょっちょんっていう、なんかそうなので、ちょっと遅れ毛が出るにしても、そう、子供いるとこうなんかね、結びたいなって時があるから、結びたいんだけど、もう短くして、そうだよね、髪の毛カットするの大変なんだよね。人が多いからね、毛がね、乾かないんだよね。もう生乾きのままさ、寝ることになるからさ、生乾きって半乾き、半乾きね、そうそう、半乾き、そう、よーし、いただきます。
おお、すごい。20センチはあるかな。うん、すごいね。じゃあカラーなんだけど、ね、うん、情報としては、うん、年を取っててもタイトルで、あと少しこう伸びてきても気にならないみたいなのが嬉しいな。後ろあるよ、まだ。あ、本当だ。私の今姫カットになってる。ね。ね。ムーちゃんの本ぜひ見たいんだけど。え、でもちょっと見たい。見たい。うん、今見たい。はい。ありがとう。恥ずかしいな。なんか最低限のマインドっていう。改めて、なんか意外とブラシ持ってないとか、使い方、なんかそこをほんとちょっとやるだけで変わるのにやらないみたいな人が多いなっていうね。すごい、この光景が面白い。面白い。あ、読まれながらカットしている。お、あ、いい感じになってきた。見られました。すごい。全然使うのも久しぶりだよね。相当久しぶり。ですよね。うん。本当にそれ何年もやってないんじゃないかな。ね。でもね、意外とね、インスタでハイトーンに変えて人が多かった。え、そうなんだ。そう。これで少し時間かかります。はい、ありがとうございます。お願いします。見ると全然ハイライトわかんない。自然な色。このね、切りっぱなしボブしてみました。こんな感じ。はい、私結構毛量が多いので中はすいてもらってて、バランス取ってて、顔周りがね、この輪郭のね、丸さを隠すためにここはね、こんな感じでね、レイヤーをね、入れてもらってます。顔周りにレイヤーを入れて、あとは切りっぱなしにしてます。あの、ハイライト入れたのよくわかんなくないですかって思うかもしれないんですけど、光加減でね、ほんのりこうツヤみたいに線になってるんです。わかるかな。ちょっとね、日が暮れてきちゃってて、ちょっとわかりづらいかなっていう感じなんですけど、でこれは結構暗めにアッシュを入れてもらって、このハイライトが髪の毛を洗ってね、どんどん抜けてくるたびにこう主張してくるようにももちゃんがしてくれました。ゆうかちゃんずっと暗いヘアしてたから、いきなり明るいのになると多分自分的にびっくりしちゃうかなと思ったから、そういう風に仕上げてくれました。ちょっとストレートアイロンでこう外跳ねすればできるだけのヘアなので楽になりそう、頭洗うのが。はい、いかがですかね。どうですかね。まだちょっとね、自分的にまだ見慣れてないんで違和感あるんですけど、自分的にはとっても気に入りました。では今日の水のゆうかチャンネル、いかがだったでしょうか。これからはね、このボブヘアでね、動画撮っていくのでよろしくお願いします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。またねー。